世界最高峰の卓球リーグをもっと近くで、もっとこの夏の暑さはまだまだ続く。第2ゲーム、さあ今度はまあ庭戦もフルゲーム戦ったですからね、及川はね、この吉村真晴戦もどういう形になりますか。うわ、クロスだ。あ、バックハンドのクロスが、はい、まあ、今うまくミドルも相手の真ん中を攻めてはいってるんですけども、はい、対応されてますよね。ということですね。やはりキャリアがそのあたり、まあ、伊達にキャリア積んでるわけじゃないという吉村真晴です。今のこのやり取りはどういうふうに見たらいいんですか。まあ、こう相手を見ながらこう緩いボールも使ってるんですけども、それも狙われてると、はあ、いうような形になると何をしていいのかなというな、うん、感じですか、はい、今サイドに回り込んでフォアも見せるのかなというような足の動きをちらっと見せましたけれどもね、吉村。しかしその前に及川がネットでミスという形になりました。の場合には、まあ、ブンデスリーガで、力磨いてきたという話をしましたが、そこの2018-19年のシーズンで、あのボルシア・デュッセルドルフの、まあ、エースでもありますティモ・ボルに勝って、はい、そしてダブルスでもクリスチャン・カールソンに勝ってと、もう世界のトップレベルの選手を次々に破って、で結局、まあ、チームとしてそのボルシア・デュッセルドルフに勝ったわけですけれども、はい、いや、そういうこう戦歴を見るとまあいろんな経験もね、はあ、積んできてますので、ええ、まあ、その経験が全日本チャンピオンにこうつながってると思いますけども、はい、いうことなんでしょうね、確かにね、うん、あっとアウトです。ちょっとやはり武器になってますよね、はい、強引に、はい、その構想ですね、こうついて決めに行くと、はいはい、まあ、この開幕のこの琉球木下戦では、及川がやはり第2試合に登場して村松雄斗に対して 3-0 で勝ったんですよね、はい、ですがやはり、まあ、そう同じようなパターンではなかなかいかないぞというところを吉村真晴が見せています。そうですよね、その時ダブルス第1試合 2-0 で琉球がね、木造り平野ですけれども、はい、それが勝って、そして第2マッチでは今度は逆に木下側のこの及川が勝ってということだったんですが、はい、うん、しかしまだこれは分かりません。この今年の全日本の、まあ、シングルスチャンピオンになった時もこの吉村真晴を6回戦で、破ってます、はい、その前に高見を5回戦で破ってるんですが、吉村を破り、あー、これ今オーバーです。まあ、こういう簡単なミスも出ちゃうんですよね、相性で、まあ、それを打ってもカウンターで返されるということが頭をよぎるんですよね。なるほど、はい、そうするとやっぱり少しでも厳しいボールをというふうな意識になって、それがまあミスにも、ミスと言いますかね、はい、になってしまう。まあ、そうするとやはり流れが自分の方に来ないですよね。ああ、そうですよね、はい、うん、お、これはいい、はい、ああ、今のバックハンドのストレートは素晴らしかった及川。いや、その吉村破った後、張本にも 4-1 で勝ったんですよね、準々決勝ね、全日本ね。で、準決勝は吉田正樹を 4-2 で破り、決勝は森薗政孝を 4-3 で破って見事にチャンピオンになった。もう本当に一流どころを次々と激化してですからね。まあ、全日本シングルスのもうレジェンドである10回優勝のその水谷が、まあ、第1試合に出てダブルスで、まあ、敗れた後、この及川がどうかというところですが、
トのナイスボールですね。ですね、ベテランの吉村の方が気合が入ってるぞというところを見せつけています。5-7 です。ネットに当たってアウト。今のようにラリー回数をもう少し長くした方がいいですよね。はい、まあ、そして相手のミスも誘うと、はいはい、単発にならないように注意したいですね。長くというのはラリーの回数を長くということですか。はい、はい、さあ 6-7 1ポイント差。ああ、これは失敗。セブンオール並びました。及川が追いつきました。今そうすると相手も焦って、今のようにレシーブで決めに行こうと、でミスが出ると。なるほど、まあ、そうするとどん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 及川選手の、ペースになってくると、はいはい。うわ、もうエンドいっぱいでした。はい、あ、今はまあ巻き込むサーブを見せました。あそこをやはりこうストレートに打てるのが強いですよ ね。今思わずその巻き込むような、まあ、YG のって言ってしまいましたが、はい、YG の回転で良かったです、はい、あという今サーブを見せました吉村。あ、今もおこの逆回転が有効です。なんかサーブで主導権をしっかりと握ったぞという感じですね。はい、さあ2ポイント差。さあ今のも悪くはないんですけどね、はい、あそこもう少し大事にいきたいですよね、及川選手は。ははは、大事に、はい、うん、7-9。ああ、セブン9入った。いや、あ、いやいや、ネットですね、ネットですね、はい、うん、ラリー回数を長くしたいんですよ、とにかく決めたいからといって、無理してやはり単発になると良くないですよね。あ、なるほどね。いや、ただその辺の見極めっていうのはなかなか、どこで勝負をかけるかっていうのはなかなか大変ですよね。あ、アウト。また1ポイント差。で、今の吉村の対応にしても伊藤さんがおっしゃるようなことが、まあ、言えるわけですね。そうですね、まあ、ただ吉村選手の場合はイケイケでいいと思うんですけどもはあ、はあ、はい、相性的にですね、うん、あ、なるほどね、うん、まあ、確かにここのところの、まあ、T リーグで参戦していずれも吉村が勝っているというそのあたりのおことでありますけれども、9-0です。いや、また及川が追いついた、はい、まあ、ここのレシーブですよ、サーブは吉村、まあ、試合はよく卓球の試合は9-0から、まあ、昨日はまあ、渡辺陸さんが8オールからというような、ね、言い方もしていました確かにあのジュースがありませんから、はい、ひょっとしたら9オールよりも8オールの方がというふうなことかもしれませんが、9オールからもうとにかく11点取ればもうという形になるわけですが、さあ及川がその10点目を取りました。ゲームポイントは及川が迎えています。ジュースはありません。したがって11点を先に取った方がそのゲームを取ることになります。うわー、すごい、いやいや、すごい。さあ吉村も10点目をこのフォアドライブストレートへ。そのやはりストレートっていうのはクロスに比べて距離も短くしっかり打たなきゃいけないんで ね、はい、難しいですよね。そこをしっかりと、まあ、ただここは10本、11点マッチなので、はい、この1本がもうそうですね、はい、もう全てはこの1本ということになります。で、うん、10オール。
最後は、まあ、サービスエースと言っていいんでしょうか、レシーブミスと言っていいのか、はい、難しいところですね。ね、サービスエースですよね。はい、うん、及川が第2ゲームは取りました。いや、ずっと、まあ、あの並ぶところはありましたけれども、そこまではずっとこう吉村が常にリードするような、ね、はい、形で、まあ、競ってはいましたけれども、まあ、結果的には最後